ユーザビリティは結構高いんじゃないかなと思いますね。まあ、広告でさえもこうつい見てしまう、興味が広がるプラットフォームになっているって。皆さん、こんにちは。こんにちは。プラットキューブ TV です。はい。はい。本日は、皆さん最近流行りの、流行りの、はい、とある媒体について、そうです。はい、ご紹介したいと思いますので、はい、早速行きましょう。お願いします。はい。初心者向けに解説、TikTok 広告を徹底解説と、ちょっと書きましたね。徹底解説ですね。はい。はい、で、お届けしたいと思います。はい。はい。まあ、TikTok 広告自体、我々の実績としても、まあ、正直むちゃくちゃ多いっていうわけではないです。そうですね。はい。まあ、ここ最近、こう、数が、結構増えてきたなっていうところなので、はい、我々としてもお届けしたいなと思ってます。はい、はい、ちなみに TikTok ユーザー使ってます。使ってる結構見てる。結構見ます。寝る前とかご飯食べた後にちょっとボーっとしてる間、はいはいはい、こうバーってしてるだけで面白いのがなんかこれがトレンドなのかみたいなそんな楽しみ方してますね。昔だったらね、ほんま JK が女子高生がメイクしたり踊ったり歌ったり、はい、みたいなこうもうほんまに若年層女性向けメディアだったのが、うん、はい、もう今やいろんなスポーツしかり、そうですね、まあ、ゲームももちろんあったりとか、うん、まあ、もちろん変わらず女性がやってたりとかです、ね、はい、踊って歌ってやってたりとか変わらない部分もあれば、まあ、いろんな、何でしょう、業種、まあ、コンテンツが増えてきてるなと。はい、いうのもあるので、まあ、本当皆さんの業界ももしかしたら、全然対象というか狙っていけるネットワークなんじゃないかなと思ってるので、はい、はい、でちょっと今日のお話、この解説の中で、これだとちょっとやれそうかなっていうのを皆さんの中でも掴んでもらえればと思ってます、はい、で、本日はですね、大きく2部構成でお伝えさせていただければと思ってまして、はい、はい、大きく4つのうち1に、まあ、TikTok 広告及び概要については前編で、アカウントの、より詳細と実際にこう始めるにあたっての、まあ、準備みたいなところですね、はい、が、後編という形で大きく2部でお伝えさせていただきますので、TikTok 広告については結構グラッドキューブのやつ分かりやすかったなと思っていただいた際にですね、まあ、このチャンネルの登録高評価いただければ大変ありがたいなと思っております。はい、はい、では早速 TikTok 広告とは改めて、まあ、TikTok とはですね、改めて、お話しさせていただければと思います。はい、はい、15秒から1分ほどの動画を投稿できる短尺動画に特化した動画プラットフォームと。そうですね、なんかこう見どころが詰まってるみたいな感じですね。ああ、確かに確かに、それはあるな。まあ、15秒から1分ほどなので、まあ、気軽に見れるっていうのはユーザーとしての一つこうで、まあ、メリットかなっていう、ね、はい、で、まあ、TikTok とはっていうのは特徴、まあ、背景みたいなところですね、今は全国世界においてダウンロード数でいうと30億以上、はい、はい、すごい、まあ、すごいんやろうけどまあ30億だそうです、はい、あと、まあ、150の国と地域35言語での展開なので、まあ、おおよそのメイン言語はもう網羅してるというところですね、はい、あと、まあ、平均視聴時間67分で、あと平均年齢が34歳、まあ、今までこう若年層が多く使っていたものが、はい、今やまあ34、5っていうの、インスタグラムとかも大体これぐらいの平均年齢かなと思うので、はい、まあ、主要な広告ネットワーク、まあ、および、まあ、配信先というかネットワーク SNS になってきてるんじゃないかなというデータになると思います。はい、はい、まあ、利用ユーザーの特徴ということで TikTok に来る人は、まあ、何か面白いことないかなっていうモチベーションが多いと、うん、まあ、まさにこう寝るとき、そうですね、まあ、ちょっと暇なときに、うん、まあ、ただただ開いてただただやるというのは事実あるかなと、うん、何かのお供に使うみたいな、そうそうそう、もう片手間、そうそうそう、うん、まあ、ただまあこの特定の目的を持たない無目的の回遊、うん、何でしょう、目的を持ってこれ見ようっていうよりも何か見て、うん、お面白いやんっていうところ、うん、この興味のこう何でしょう、想起させるというか、なるほど、っていうのが大きいんでしょうね。まあ、レコメンドシステムっていうのがあって、まあ、皆さんもこう TikTok 開いてもらうと分かりやすいんですけど、まあ、おすすめっていうところと、まあ、あと自分がフォローしてるものですね、そうですね、っていうのが、大きく2つこう見れるんですけれども、はい、まあ、この一定数のユーザーに必ず表示されるということで、まあ、フォロワー0人からでもバズる可能性あると。あります、ね、はい、まあ、これはそういう機能だからこそ今、はい、TikToker と呼ばれる人があんだけいて、でそれに比例してもユーザーともどんどん上がっていると、はい、いうんでしょうね。圧倒的にバズりやすく新規フォロワーが増えやすいので投稿すればするほど伸びると、うん、はい、もちろんいろんな、ね、あのコンテンツにおけるこう、まあ、ノウハウというか、はい、あの抑えるべきポイントはもちろんあるんでしょうけども、まあ、全体像としてまあ、こういったところを言えるんじゃないかなというところですね。で、実際にじゃあその TikTok っていうのが、まあ、皆さんの商品やサービスっていうところにおいてどう購買行動に影響できるのか、でここにまあ興味のある投稿動画を見るとアクションが活発化するんだと、まあ、フォローしたりとか、あとまあこの保存っていうところができたりとか、あとまあ検索する、まあ、このあたりのアクションをすることで、まあ、皆さんは TikTok におけるまあ動画、あ
はい、ですね、動画および項目っていうところがこうリーチ接触して、でこれ、まあ、先ほどの無目的の回遊からなんかいい商品そうやなとか、なんかこれぐらいの商品単価で買えそうやなとか、はい、っていうようなところで購買行動がこう、促進されると、うん、今すでに顕在ニーズがあるというよりは、ふとした瞬間にこう興味から、比較検討、まあ、比較検討してたものがまたリーチされて、あ、もうちょっと買っちゃおうみたいな、はい、でところに、促進させれる、まあ、一つのメディアなんだろうなと言えると思います。そうですね、はい、TikTok から買ったことは買ったことはないんですけど、うん、最近アプリを入れたなっていうことがあって、あ、はいはいはい、そうです、こうバーって見ていた時にこう動く、なんですか、あのホーム画面みたいな、はいはいはい、がこうホーム画面がバーッと入れ替わって、うんうん、でこういう風に動くんですよみたいな広告があって、はいはい、ちょっと面白そうだなと思ってそこはダウンロードしました。で結構ここなんですか、他の媒体と違うところなんじゃないかなと思ったのが、うんうん、アプリであっても TikTok 内でこのインストールのボタンが出てくるんですね。ほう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 、わざわざこう Google プレイとかに行くんじゃなくて、はい、TikTok 内でダウンロードできる。あ、それ煩わしくないね。そうなんですよ。でまたすぐ他の TikTok みたいなのができるんで、ユーザビリティは結構高いんじゃないかなと思いますね。あ、そうか、そういう仕組みになってるのか。はい、それは結構いい情報やね。なるほど。まず広告から、はい、広告から。あ、それは広告からですね。広告が出てきて面白いなと。なるほど、思いました。っていうので、まあ、皆さんアプリも一つこうプロモーションとしてありなんじゃないかなと言えると思います、うん、はい、で、まあ、実際にじゃあ広告っていうところの概要はどうなっているのかっていうのが次のお話になります。TikTok 広告の大きなポイントが、強制視聴がないですね、はい、まあ、YouTube とかだったらたまにこう、まあ一定の秒数はスキップできないとか、むしろもう完全に動画視聴完了しないと、見たい動画見れないとかっていうのがあると思うんですけど、とにかく TikTok は広告であってももうスラスラってこう、そうですね、まあ、スルーできちゃうというか、はい、っていうのが一つ大きなポイントかなっていうので、興味ないジャンルだからまあ飛ばすゆえに、リーチしても何かこううざがられづらいというか、で仮に広告をなんかこうパッて見てしまってもやはり自由にスキップできるので、あまりこうストレスを感じないと、うん、いうところで、まあ、広告としても比較的、まあ、嫌がられづらい、そうですね、っていうのは一つ言えるかなと思います。他の、まあ、主要 SNS5 社っていうところの、はい、まあ、比較するとこういったアンケート評価っていうのがあるという、まあ、一つの数値になります。はい、じゃあ TikTok 広告の配信面どこかっていうのが大きく3つあります、はい、まあ、一つが、申し上げている TikTok と、馴染みあるかわかんないですけど、バズビデオ、はい、使ったことある？いや、ないです。え、ありますか？めっちゃヘビーだ。あ、そうなんですか？もう、結構お笑いコンテンツとかが充実してて、エンタメ系でザ・男が好きなネタも書いてある。え、本当ですか？この後見ます。別に俺バズビデオの人じゃないから別にいいんだけど、まあそうですね、お笑いとかエンタメ系が好きな人とかは結構おすすめのメディアかなと。あと、まあ、パングルってこの後説明させてもらうんですけども、大きく3つが配信面としてございます。でまず TikTok 広告の概要としては、まあ、一般的なこうユーザーさんの投稿と投稿の合間に、まあ、挟まれる広告ですよってところで、まあ先ほど申し上げたようにスキップ可能なので、もう絶対に情報を与えることを強制しないゆえに、まあ、広告でさえもこうつい見てしまう興味が広がるプラットフォームになっているということで、まあ、ユーザーとしてもなんか広告をクリックしたとか広告に触れたみたいな印象が弱いんじゃないかなと言えます。あと、まあジャンルとしてはここの下の、大きく15コンテンツ、まあ、書いてますけれども、はいはい、まあ、アニメ漫画っていうのが多いかな。あと、まあゲームですね。まあ、その他そうですね、ハウトゥー動画とか料理グルメは結構増えてるのかなっていうのはすごい印象としてありますね。なのでまあこういったジャンルに関わらず、他のジャンルに関してもどんどん増えてきているので、まあ他の広告媒体やっていてちょっと予算に余裕があったとかであれば少しチャレンジしてみるにはいいネットワークかなと思っております。はい、で次に、バズビデオですね、はいはい。先ほど申し上げたように結構お笑い、あとまあスポーツ系も確かに多かったりとかするので。そうですね、結構まあ男性のお悩み系素材、商品、例えば、育毛シャンプーとか、あー、なるほど、まあ、そういう男性のコンプレックス系っていうのは結構こうターゲットとしては合いやすいのかなと思います。で、まあ、左のこう人気コンテンツジャンルっていうのでお笑い、スポーツ、乗り物、料理、グルメ、まあ、人気系だ、まあ、まあまあ TikTok と被ってる部分はあるんですけれども、はい、比較的男性の利用ユーザー層が多いのかなっていうのは個人的に印象として思っております。はい、次に、パングルというので、まあ、左に書いてますが TikTok バズビデオ以外の国内の多様なジャンルのアプリに広告配信できるモバイル広告プラットフォームと、はい、なので主にこうアプリ面ですね。で
ここの左の、図に書いてますが、漫画アプリとか、はいはい、あとアクションゲームアプリ、バブルパズル系、はい、っていうね、アプリ系の配信面にも、こうちょっと、ネットワーク広げてやってみたいなという方には、すごいおすすめのものです。で、この3つの媒体それぞれ、全てに配信することもできれば、特定の、広告配信面に限定して配信することも、後ほど、公平にお話ししますが、設定自体は可能ですよっていう仕様になってます。はいはい、あ、もう終わってもうた。全部。はい、まだまだ喋れると思いましたが、全編に関しては、はい、私がベラベラ喋って以上となります。はい。まあ、TikTok に関して、まあ、主に TikTok が配信できるメディアに関しては、今、ご紹介させていただいた通りなので、はい。はい、特に、ポイントとしては、その動画っていうところの、コンテンツの見せ方次第で、本当に投稿っぽく、まあ、広告らしさをなくして配信ができて、で何気ない、こう、ユーザーさんの投稿の合間に、こう、配信できるっていうので、最初ダウンロードとか購入とか、まあ、LP、ウェブサイトへの遷移とかっていうのを促しやすい、まあ、メディアかなっていうのをそういう感じておりますので、はい。はい、まあ、他の今 SNS で結構成果出てるんですよっていうお客様、今、視聴者様で広告主様でいらっしゃる場合には、次の媒体として TikTok も一つおすすめかなと思っております。はい。はい、続いて後編に関しては、別途動画でこうアカウントじゃあどういう設定ができるのか、でどういうターゲティングやどういう動画の効能ができるっていうのを詳しくご説明できればと思うので、はい、はい、引き続き TikTok 限定解説、ご視聴いただければと思います。はい、またチャンネル登録、高評価いただけてない方、ぜひ、登録といいねいただければと思います。はい、では、本日はこちら以上となります。さよなら。さよなら。動画ってところで、とにかく最初の数秒、もう1秒。1秒これで魅力を与えろって言うんやからすごい。確かに。最後までご視聴ありがとうございました。グラッドキューブでは毎月5社限定で無料のアカウント診断を行っています。経験豊富なスタッフがアカウントの改善ポイントをお伝えいたします。毎月すぐ席が埋まってしまいますので、ご興味がある方はお早めにご連絡ください。その他、ウェブ広告についてのご相談や料金等についてのお問い合わせは、お電話もしくはウェブサイトから受け付けております。詳しくは概要欄に記載しておりますので、ご確認くださいませ。チャンネル登録がまだの方は、ぜひこちらから登録お願いいたします。